皆さんこんにちは。中国永住中のアンダーです。今日はですね、日曜日ってことで、最近北京コロナがひどいんで、ちょっと外へ遊びに来ようということで、リータンゴンギュアンに来てます。でこちら見てください。この建物、なんか千と千尋の中の建物みたいな感じじゃないですか。これはですね、ヤムチャを食べるジンディンシュエンという店ですね。はい、では中に入ります。チケットはですね、1人2元なので、40円って感じですね。はい、屏幕正常。あ、好、谢谢。あ、看屏幕测体温。屏幕正常。あ、好。屏幕正常。今のはですね、体温を測定、体温測定器ですね。いやー、入ってきました。すごく中国っぽいこのゲートですね。中はこのようにですね、公園になっていて、毎年春節に行われるお祭りがあるんですけど、まあ中国語でミャオホイって言うんですけど、そう、チタン公園もそのミャオホイの、開催場所の一つですね。ただコロナの原因でここ2年間ぐらいは、まあ開催されてないんですけど、すごいですよ。お祭りの時はもうここ全部人でいっぱい。人でいっぱい。北京には、今日来ているチタン公園以外に天壇があって、あと日壇と月壇、4つありますね。皇帝が、いろんな儀式をやるときに、まあこの4つの、場所を使い分けていたっていう、そういうところですね。この中がどんな場所だったかちょっと覚えてないんですけど、後で入れたらちょっとお見せします。これは何でしょう。専門のゲートボールの場所ですね。中国ではゲートボールも流行っているということです。まあ年寄りの間では流行っているそうです。この真ん中のところはですね、こっから入るんですけど、1人また別で5元80円ぐらい必要ですね。あ、ちょっとちょっと、これ面白いのがですね、まあ、中国は昔から天圓地方、天は丸く、地は四角いということで、天壇の方は、丸いんですよ。その、なんだこの儀式をやるその場所が。でもここは、この中は四角になってるそうです。なので、地壇。で、向こうが丸い方が天壇。本当は入ってくる気なかったんですけど、皆さんに中をお見せするために5円払って入りました。なので、いいねをお願いします。この説明通り、本当に中は真四角ですね。何から何まで四角になってる。ちょっとあの上に乗ってみましょう。もう昔皇帝はこのようにして上がってきたんですね。おお、ほんとだ。なんかドラゴンボールの天下一武道会の舞台みたいな感じですね。あれがですね、まあ、中国のお寺とかでよく見られるんですけど、線香を焚く台ですね。で、まあ、向こうで火つけて、で、ここに、3本刺してお祈りするっていう用途にあるものです。しかし、こう見渡すとわかるんですけど、このチタン公園ってすぐ、まあ、ここに三貫路の隣にあるんですけど、こんなに都心なのにかなり静かなんですよ。鳥の鳴き声もするし、結構自然の環境はいいですね。さっき僕が映像を映したのはこの二つ目の壁の外からです。で、こう入ってきて、なんかこう廊下みたいなのがこうあって、で、その中にもう一つあるのが、ここの敷地ですね。これもなんかきっと理由があるんだろうけど、ちょっとわからないですね。中国の公園にはですね、結構こうやって運動する老人がいるんですけど、わざわざこの5元も払って、この中でやる必要はあるのかと。普通に2元払って、あそこでやればいいじゃん。と思いつつ、結構広いですよ。一つ目の壁と二つ目の壁の
この間かなり広いですよ。この老人もなぜ5元多く払ってこの中で歩くのか、払わないであっちで歩けばいいじゃんと思いながら、今この5元の場を出ます。さよなら5元の場。